はい、ジェン君、おはよう。おはようございます。そしてポンちゃんもおはよう。おはよう。おはよう、ポンちゃん。これはどうか。あ、結構好きだね。でもこれは毛が取れないんだよ。ブラシ効果しかありません。気持ちはいいね。これをやりたいんですが、ちょっと違和感あるんだね。固まる。じゃあ固まってんの。でもこれをよく毛が取れるんですよ。じゃあ、はい、はい、7月は、クロケンおよびマオイお誕生日デイ月マンスなんだっけ、お誕生日、マンスマンスでいいのかな、ということでプレゼントいただきました。ありがとうございます。派手なところからお見せします。このもらいました。これは造花だね、布でできてる、いわゆる、あ、ポンちゃん来た、そんな、あ、本当だ、すごいね、本物みたいに見えるね、はい、まさか作ったとかではないかな、はい、ありがとうございます。ポンちゃんも、ポンちゃんどう、かわいいでしょ、ほら出てきました、ポンちゃんとお似合い。そしてこれはいつものオブジェ、オブジェ、なんて言ったっけ、またもう言葉が思いつかないけど、コラージュ、はい、コラージュしてくれました。これをありがとうございます。ポンちゃんのもあそこに飾ってあるんだけど、あれの、あそこにね、どっかいい感じのところに置かせてもらいます。乗っちゃうの、ポンちゃん、ポンちゃんに乗られちゃったよ。袋もね、ちゃんと可愛くしてあって、ポンちゃんの向こうには、お母様がつけている、うん、梅干しいただきました。ありがとう。夏は梅干しいいよ、うん、体に毎日ね、食べるもんね。どうもありがとうございます。ポンちゃんも、ポンちゃん梅干し、ジャン君もいるので、ジャン君の顔も出しておきます。お祝いが届きました。ジャン君の顔に影が出ちゃう。はい、はい、はい、行きましょうか。はい、行きましょうか。あ、これつまらないようにね。いいね、いいね。まあ、ジャン君だったら、これでも仕方ないよね。うん。あ、あれ、カードももらったので。ポンちゃん。ポンちゃん。はい。はい、降りたいで。はい、おかえり、はい、ポンちゃん、ポンちゃんにはピントが合いにくいね。おやすみ。